はい、本日はこちらからお送りしていきます。若年者ものづくり競技大会ですね。で、現場が群馬県高崎産業技術専門校です。で、まだ大会前の、今20分ぐらい前なので、まだ選手の方は準備してますね。これから中の方行ってみようと思います。はい、課題はこちらになります。で、この丸棒が2つあって、それを削り出して真ん中のここですね、こちらに仕上げていきます。すごいね、ちょっと触ると硬くなるんで危ないんで、この状態からですね。はい、で昨日はこの状態までなってます。で今日はこの状態からこの2つに仕上げていきます。はい、では端っこから選手の方を撮影していきます。ね、すごいよね。そりゃそうだよ。よくない人もいるけどね。で今回してて9時からなんで、行きましょう。短期運転ですね。主軸の方を回してやっております。学生やら企業の方やらなんだかんだ多分20人ぐらいいますね。あ、懐かしいな。俺もこれもらったんだけどな。返してくれない。超懐かしいけど。競技開始5分前、競技開始5分前、選手の方は間にご停止ください。これまでの選手もご理解の通りお越しください。競技中ですね。端っこから全体を動画で流していこうかと思います。タイヤが今度は環境を破壊するので。何年ぐらいですか？非常に広い工場ですね。応援の方の熱気もすごいです。はい、ではせっかくなので、こちらにあるサンプルの枠ですね、そちらをお伝えしていこうかと思います。
これもうゴリの戦車が作った証拠ですね。はい、CBN でテカテカに作られております。で、こちら手袋を使えば、はい、探ることができるので、はい、ちょっと見させてもらいましょう。テラッテラですね。で、このローレットも、はい、ご覧ください。キチキチに立ってますね。もう少し立っていいですね。で、これ変身してますね。で、こっちもローレットが立っていて、はい、もうテラテラですね。はい。で、ちょっとこれ組むのちょっと怖いんで組まないんですけど、はい、組むと、まあ、このようになりますね。部品図で、組み立て図で、まあ、このようになります。で、実際にこの組み線が出たところからの勝負ですね。これを外してしまうと、もう測定されないんで、この組み線がいかに入ってくるかが勝負になります。これを削ってこれですからね。で、これを削ってこれになってきます。いやーもう、はい、この熱気は現役の頃のギアゴリの選手を思い出しますね。で、競技が終わって、これから語学の教室になります。はい、私の後輩の近藤君が部品を今放出しています。ちゃんと組めてるかな。組めるには組めるでしょう。ね、お疲れ様でした。これで終了になりますけれども、今から掃除をしていただきます。2時にですね、デモがありますので、2時までには終わりをしていただければと思いますので、よろしくお願いします。よし、やりましょう。はい、競技の方が終わりました。3時間半結局長々といました。で、この後はもう、はい、ゆっくり帰ろうと思います。で、僕が応援していた後輩もまあちょっと失敗しながらでしたけどね、頑張った頑張ってる姿が見れたということでかっこよかった、ね、応援しに来た甲斐があったんで、うんね、またうちの会社の方にもね、うん頑張って受かってくれることを願っております。では今日の動画はここまでですね。はい、最後までご視聴ありがとうございました。